はい、ブランド X で、スクリューニューアルバム、ヴィランをお買い上げの皆さん、どうもありがとうございます。スクリューでーす。どうも皆さん元気でしたか？ご無沙汰してますね。どうですか矢田さん、元気ですかね？矢田さんはね、多分ね、変わりないと思いますよ。じゃあね、まあせっかくね、こうやってコメント、DVD を残せるということでですね、まず、ジン君から矢田さんに向けてメッセージをいただきます。やだやだ、お元気でしょうか？矢田さんに向けて、矢田さんに向けてどうでしょうか？あ、いつもお世話になってます、ね、はい、インスタもよろしくお願いしますということと、あとですよ、アルバム、どうですか皆さん、もうお聞きになってくれたのかな？するでよ、するで、するで、するで、かっこよすぎる。工藤さんね、そう、そう、やってみます。あ、いいね、キレがするでーだ、するでーだ、シャープだね、シャープです、学ぶです。そのシャープです、学ぶアルバム、ほう、アルバム、まあ、どうですか、アルバムは。まあ、シャープですなんですけど、まあ、いろいろね、曲もね、やっぱ入ってるしね、まあね、ライブもね、結構ガラッとね、ガラッとまではいくかわかんない。当たり障りないもんね。まあでもね、曲もいろいろ入ってるし、俺だって雰囲気変わるっしょ。俺思ったんすよ、やっぱアルバムっていいね。いいよ、こちらも当たり障りで。いや、ほんとだっていろんな曲がさ、あるじゃん。いろんな曲、まあね、だから同じようなね、作品的にいるとさ。じゃあお前ちょっと言ってみろ、サクッと。アルバム、いや、やっぱね、11曲撮ったわけですから、11種のね、いろんな曲が入ってます。雑、最後雑、言ってること一緒。まあね、そんな雑なアルバムなんですけど。違う、荒削りな、雑なアルバム。それなんか全然違った意味にね。まあでもね、ちょっと俺はこのアルバムを聴いてね、一個思ったことがあるんですが、いいでしょうか。音、声がね、とてもね、近くに聞こえるんですよ、今までの作品と違って。フィットネス、なんででしょう、なんででしょうか。イヤモニじゃねえかな。いや、イヤモニこれね、どうした、あの唇だけに健康的な色してるけど、どうしたの。いや、逆におかしいだろ。ほろほへぇへぇラッパーというわけでね、そんなミラーですね。いいよ。一昨日ですね、ワンマンツアーがありましてですね、ヴィラン乗り、そしてね、それがね、4月7日、赤坂ブリッツのでですね、ファイナルですよ。イエーイ、ファイナルですよ、皆さん。えい、じゃあこれをね、赤坂ブリッツのね、向けての意気込みをね、みんなでせーので言ってもらいたいと思います。はい、いきます、せーの、やばいよー、せーの、じゃんけん、じゃんけん、ぽい、オーケー、じゃんけん、オーケー、そうだね。まあそんな感じで皆さん、このね、衣装もね、こう統一感があってね、いいんじゃないでしょうか。これは、生で見た方がいい。これ生で見た方がいいですね。まあぜひね、赤坂ブリッツの方にね、足を運んでいただいて、その日はだからね、雨も降らないそうですよね。うん、それは、まあ当日にならないとわからない、雨も降らないと言ってましたよ。はい、はい、まあそんな感じですね。はい、まあ今後ともスクリューよろしくお願いしますというわけで、で皆さん最後に、お手を拝借、お手を拝借、バイバーイ。バイバーイ。バイバーイ。今日はですね、こういう面白いオブジェがいっぱいあるとこで、彼らは石なのか、それとも石なのか。水戸以外初めて来たな。すごいな、これカメラ伝わんのかな、この凄さが。伝わんのか分かんないけど、遠近感がね、あんまり出ないのかな。石を削る場所ですかね。そう、ここはあの日本最大の、そう、この車がこうの比較対象となってこうです。でそれこのままでちょっと左やってみると、
はい、これがマナです。でかい、でかい石だな。そんな顔してたら、いやいや、かっこよかったよ。ああいうオブジェがこうね、あのここの他にもね、いろいろあるらしいんですよ。さっきあれ見たんですけどね、いろいろ、あ、これもオブジェの1個ですね。あの、いっぱいあるんですよね。うん、いっぱいあってですね、あの、これも1個のオブジェなのかな。あれあれどれだ、これか。多分きっとね、きっとなんかするよ。なんか乗ってるね、乗ってるよ。いいと思うよ、いいと思うよ、いいと思うよ。おーおーおお、禁断だね、すごく禁断だね。はいはい、いらっしゃい、いらっしゃい、どうも、いらっしゃい、どうもどうも。何してんの。え、俺オブジェ。あ、え、オブジェっす。あの、あの、外うるさくて聞こえないんだよね。オブジェを俺ただの。はい、どうもありがとうございます。はい、どうも皆さん、注目です。この指が指す方向にはなんとセクシーお兄さんが、なんとセクシーお兄さんが、そしてこっちには、あ、セクシーお兄さんが、あ、セクシーお兄さんが、セクシーお兄さんがね、指をね、まさぐってるのか、はたまたをまさぐってるのか。さあ、これをですね、こっちにね、インサートしていく感じですね。インサート。もしもーし、もしもーし。まあ、これ完全に使うけどね、使うけどね。まあ、あの、ご覧の通り、いらっしゃいませ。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 誰も来ないよ、そんな。来よ。誰も来ないよ。まあ、あの、こう、ルイ君もね、この、あったかい、いらっしゃいませ。いらっしゃいますでしょ。あ、こっちもいらっしゃいます。こっちもいらっしゃいますでしょ。おー、危ない危ない。ね、まあ、ね、まなぶ君もね、このあったかい。寒いだよ。で、ちなみに俺も、こう見えるのかな。俺もね、このダウンジャケットを着てるわけなんですが、すげえ元気な子が。すげえ元気な子が。まあね、これ自体がね、ちょっと、ちなみにこのあったかいやつ用意されてるのね、ジンクの分も。まあでもな、こういう、なんていうの、ベンチコート4つしかないということで。だ、今1個余ってるよ。ほんと？うん。いや、まあ風の子なんで。はいはい、なるほどね。あ、全然違った。まあまあ、はい、どうすか、順調ですか。え、順調ですか。順調だと思います。あ、そうすか、はい、どうも。はい、まなぶくん結構順調だと思います。あ、じゃあ次、ルイ君、ルイ君、ルイ君。だと思います。どうですか。はい、順調、順調ですか。はい、髪もこんな銀髪に。ねえ、どうしたのそれ。え、一気に老けたね。うるさい。一気に年取ったよ。もうね、おじいちゃんになっちゃいましたよ。120超えてるでしょ、もう今。あのね、あそこにすげえ欲しがってる人がいるんだけど、うん、ちょっと回してみようかな。多分ね、多分あれに打たれたかなんかかなんかなと思うんだよね、多分ね。お前手を上げんかいみたいな。私ってか、お前しかいねえよ。お前しかいねえよ。今日紹介しよう。僕のママさ。これそう、僕のママさ。めちゃくちゃ無表情なんですけど。いや、こうね、うん、なんて言うんだろう、その一点を見ない。いや、一点しか見てないんだよ。いや、遠くを見てるね、遠くを。遠い目はしてるね。そう、僕のママさ。これが、お、すごいね。これが僕のおっぱいさ。これめちゃくちゃリアル。リアルじゃねえ。いいでしょ。どこがリアルだよ。この感触とかね。感触はね、あ、これすごい、あの、なんかね、ゴツゴツしてる。まあ、お椀型っていう、お椀型、そうだね、綺麗なね。そしてそして、ちょっと中肉中背なのかな。そうさ、この中肉中背が僕のママさ。紹介しよう、僕のママさ。よし、紹介しよう、これが僕のママさ。紹介しよう、僕のママさ。紹介しよう、僕のママと僕さ。ハロー、またー、ありました、音出るよ。はい、we'll be right back.
迎えるわけですけど、昼、夕方、夜と、はい、行ってきますHa ha ha ha.